えー、たったの死にそうな、死にそうな。これね、哲也さんね、とりあえず前もでっかくしたら、とりあえずクリアランスは取れそうだったけど、ボディマウント出さない。ボディマウントだけオプションに出す。こう上がって、上がってるやつ。お前ら分かってるじゃねえか。外国製？フランスの。フランスのミニボディ。今のボディマウントのままで出てくる。これ結構かっこいいですね。なんか軽い。いや、軽くないです。軽くないです。重いんじゃないですか。どういう感覚してるんですか。もう俺が味見済みですよ。味見済みからどんどん外れていくから、ね、当たった人はクリアかね。でも、もういっぱいペタペタ触っちゃったから。これは予備品？うん。LM 車掌で、ただし前のホイールはでっかいホイールですから、ね。でっかいホイール、うん、使わないとするんですか、うん、前の。うん、あ、この辺が吸っちゃう。そうそう。あこの辺か。こんなのあるんだ。面白いですね。高いですよ。高いですよ。高いですよね。あの、塗られてないやつもあって、これはもう完成済みのやつ、うん。これって何用のグリスですか？これはあの、なんだっけ、お皿。ああ、うん、フリクションのお皿用ですか。このパーツは何ですか？あの後ろのウィンドウ、ダンバーが当たったりするから、いくつか形状が違うのですよ。これ、うん、形状違いになってるんだ。そうそうそう。はい、それでは時間になりましたので、ミニッツオープンクラスの予備予選からスタートしていきます。まずは1さんですね。コースオープンします。プラクティス開始です。プラクティス時間は2分。コースオープンです。1段はい、1、3、ポンダ OK です。
半時計回りの1周のコースレコードは節也さんが持っています8秒446、これが現在のコースレコードです。うん、始まってない。うん、うん、大丈夫です。11.21。10.00。12.18。はい、それでいきましょう。プラクティス終了です。それではスタートします。まもなくレーススタートです。4、3、2、1。はい、どうぞ。はい、計測開始しました。コースレコードは半時計のコースレコードは8秒446です。はい、終了時間9秒58。はい、1名9秒39。9秒25、毎週ベストを更新しています。1さん、さあ9秒09、さあここで1分です。残りが1分です。と、134周目にマークした9秒09が現在のところベストです。さあこれを上回ってきた9秒001。さあ残りが40秒。7周目9秒001出ています。9秒02。残りが30秒。9秒16。残りが20秒。さあ残り15秒。さあ、まもなく時間となります。レース終了です。はい、ゴールです。マシンを回収してください。9秒001、これがベストでした。はい、それでは続けて2組目コースオープンします。ラスタさんのヒートです。プラクティス開始です。プラクティス時間は2分。コースオープンです。ラスタ。もう俺のものだぞ。はい、ラスタさん、ポンダ OK です。はい、それでは行きましょう。プラクティス終了です。それではスタートします。まもなくレーススタートです。4、3、2、1。はい、どうぞ。はい、計測開始しました。
最終目10秒40。さあ練習走行では9秒8ぐらいまで出てましたので落ち着いてやれば9秒ぐらい出るはず。さあ10秒06、ここで1分経過、残りが1分です。さあ9秒83出てます。さあこの周も9秒台。この周も9秒台で回ってきてます。残りが30秒。さあラッサさん6周目にマークした9秒832、これが現在のベストタイム。残りが間もなく10秒。さあおそらくこれが最後の周になると思います。マシンを回収してください。これはベストです。せつやさんいけそう、はい、それではコースオープンします。プラクティス開始です。プラクティス時間は2分。コースオープンです。せつや、はい、せつやさん、ポンダ OK です。はい、それでは行きましょう。プラクティス終了です。はい、はい、それでは行きます。まもなくレーススタートです。4、3、2、1。はい、どうぞ。さあ現在トップタイムをマークしているのは1、3、9秒001です。さあ1周目9秒135。2周目9秒047。30秒経過。9秒10。8秒949、これが現在トップタイムです。9秒01、ここで1分です。残りが1分。
1.14 トップタイム更新。残りが45秒。さあ残り30秒です。7周目にマークした8秒914、これがトップタイムです。現在11周目走行中。残りが15秒。さあトップタイム更新、8秒886。さあおそらくこれが最後の周になると思います。レース終了です。節也さん、マシンを回収してください。6でトップタイム更新しています。これ、ね、予選どうしましょう。3人一緒にやる、1人ずつ了解。じゃあ1人ずつでこれを組むと、それでは予選の1回目は4時20分スタートします。はい、はい、それでは予選の1回目1組目コースオープンします。プラクティス開始です。プラクティス時間は2分。コースオープンです。ラスト。はい、ポンダ OK です。このクラス3分間のコースレコード、節也さんが持っている21周1秒です。プラクティス終了です。いいですか。はい、はい、それ
それでは3分間の予選1回目スタートします。まもなくレーススタートです。4、3、2、1。はい、どうぞ。1周目10秒19。さあ2周目9秒590。これはラスタさん今日のトップタイム。この週9秒61。さあ予備予選の記録を 0.3 から4秒上回るペースで走ってます。この週は10秒57。この週も9秒台、9秒71。この週は10秒フラット。さあこの週も9秒台、9秒65。さあここで折り返しの1分30秒過ぎたところ、ラスタさん10周目走行中。このペースでいくと19周予想が出ています。ゴール、ちなみに半時計回りの時はラスタさん17周がベストだったので、まあ周回方向違うけどかなりいいペースと言えそうです。この周も9秒台、9秒87。さあ残りが1分。さあ残り45秒。さあ今計測ラインを通ってこれで15周目。さあ残り20秒。この週9秒95。残り15秒。さあこの週も9秒台、残りが間もなく5秒。レース終了です。はい、ゴールです。マシンを回収してください。ゴールタイムは18周の1秒でした。ベストタイムは9秒59出ています。はい、それでは続けて予選の2組目コースオープンします。1、3のヒート。プラクティス開始です。プラクティス時間は2分。コースオープンです。1、3。はい、1、3ポンダ OK です。
20.70。10.28。はい、それでは行きましょう。プラクティス終了です。それではスタートします。まもなくレーススタートです。4、3、2、1。はい、どうぞ。さあ、先ほどラスタさん18周の1秒が出ています。最終目13、9秒51。さあ、2周目9秒23。3周目9秒17。9秒12。さあ、毎週自己ベストを更新しています。1さん、5周目走行中。この週9秒31。この週9秒17。さあ、ここで1分経過です。1さん、ゴール予想20周と出ています。9秒24。さあ、1、3、8秒台入ってきた。8秒980。さあ、ここで折り返しの1分30秒になります。ゴール予想変わらず20周と出ています。グリップが悪いと言われる中、かなりペースいいんじゃないでしょうか。この周も9秒06出てます。9秒30。9秒11、13周目。さあ、残り5秒。ごめんなさい、残り1分です。9秒14。9秒05、15周目。残りが30秒です。さあ、1、3、ペース変わらず、ゴール予想20周の5秒近辺と出ています。9秒23。9秒10。残りが10秒。さあ、19周目入っています。さあ、1さん、ここで20周目入った。残りがここで3分。レース終了です。はい、です。マシンを回収してください。5秒7。で、1さん、ベストタイムは8周目にマークした8秒980でした。はい、それでは予選1回目の3組目コースオープンします。プラクティス開始です。プラクティス時間は2分。コースオープンです。節夜。
はい、ホンダ OK です。はい、それで行きましょう。プラクティス終了です。スタートします。まもなくレーススタートです。4、3、2、1。はい、どうぞ。さあ、先ほど2ヒート目に1、3、20周5秒マークして、これが現在のトップタイム。はい、1周目ソチアさん8秒884。8秒800、これは今日のトップタイムです。3周目も8秒86出ています。今週も8秒台、1周目からすべて8秒台で回っています。今週も8秒80。さあ、1分経過、残り2分です。8秒770、今日のトップタイム更新しています。そして予想ゴールも21周と出ています。さあ、ここで折り返しの1分30秒、ゴール予想は21周の6秒近辺と出ています。さあ、12周目突入、この周も8秒台。さあ、残りが1分です。この周も8秒台、ここまでベストが8秒77、平均タイムも8秒94で回っています。残りが45秒。残りが30秒。少しペースが落ちたようですが、21周は入れてきそうです。残りが20秒。さあ、これで19周目、残り15秒。さあ、20周目入りました。残りが5秒を切ってます。ここで3分。さあ、20周目入った。すごい、 0.2 秒残しでレース終了です。はい、ここでゴールです。マシンを回収してください。じゃあ40分から予選2回目いきます。予選の2回目は5分後40分スタートします。
あ、はい。あ、これ書いてある。1個。青いのが書いてないんですよ。え、ほんと？イエロー、グリーン、ブロンズだけじゃないの？ 4 ペアって書いてあるから。これはそう。あらら、ほんと。2501。はい。2番目に柔らかい。2番目に柔らかい。柔らかい。ちょい早い。やる？練習走行。じゃあ構想分だけしていきましょう。プラクティス開始です。プラクティス時間は2分。コースオープンです。ラスカ。はい、ラッサさん、ポンダ OK です。はい、それでは時間になりましたので予選の2回目始めていきます。プラクティス終了で。それでは3分間の予選2回目スタートします。まもなくレーススタートです。4、3、2、1。はい、はい、計測開始しました。先ほど1回目ラスタさんは18周1秒の記録を残しています。さあ、1周目11秒04。さあ、2周目9秒94。この周は10秒05。さあ、現在ラッサさん5周目走行しています。さあ、この周9秒92、このヒートのベストを更新しています。さあ、1分経過、残り2分。9秒95。10秒09。1分30秒経過。合流走、今回ちょっとクラッシュがありましたので17周5秒近辺と出ています。さあ、ベスト更新9秒670、このヒートのベスト。ちなみに予選1回目は9秒59まで出ています。
これで12周目、残りが1分。さあ残り45秒、9秒74。残りが30秒、9秒92。さあこれで16周目です。残り20秒。さあ17周目に入った。残りが10秒。さあもう一周、18周目入った。レース終了です、はい、マシンを回収してください。とも18周出ています。18周の8秒。ねえ、ボディがガタガタ言ってるのは。はい、それでは続けて予選2回目の2ヒート目、1、3のヒート、放送をします。プラクティス開始です。プラクティス時間は2分。コースオープンです。1、3。はい、1、3ポンダー OK です。はい、それでは行きましょう。プラクティス終了です。それではスタートします。まもなくレーススタートです。4、3、2、1。はい、どうぞ。さあ1さん、先ほどヒート1では20周の5秒出ています。ベストタイムが8秒98。さあ1周目9秒18。さあ3周目。9秒26。8秒992。9秒31。さあ1分経過、残りが2分です。1さん現在7周目走行中。9秒18。
9秒03。9秒01。さあここで折り返しの1分30秒です。途中クラッシュがあったものも今回今回も20周のカルペースで走行しています。9秒22。9秒17。さあどんどんとペースを、取り戻してきてますね。先ほどの自己、記録20周5秒、どれだけ近づけるか。残りが間もなく1分です。14周目9秒25。15周目です。残りが40秒。9秒33。残り30秒。17周目18周目残りが間もなく15秒。はい、19周目入った。残りが8秒。さあ20周目入った。8秒988の自己ベストをマークしています。レース終了です。マシンを回収してください。20周の7秒でした。ベストは8秒988が19周目に出ています。すみません、意地の最後聞かなきゃな。はい、それでは予選2回目の最終ヒートコースプラクティス開始です。プラクティス時間は2分。コースオープンです。節夜。はい、ポンダ OK です。はい、それでいきましょう。プラクティス終了です。それではスタートします。まもなくレーススタートです。4、3、2、1。はい、計測開始しました。先ほど予選1回目21周の9秒が出ています。ベストが8秒770。1周目8秒97。2周目8秒89。30秒経過。現在、節谷さん4周目から5周目に入るところ。8秒84、自己ベスト更新。今週も8秒台。さあ1分経過です。節谷さん現在8周目に入ったところです。この週も8秒台。ベストが8秒88、平均タイムが8秒93。
さあここで折り返しの1分30秒です。ゴール予想は今回20周からギリギリ20周というところ。さあ残りが1分になります。哲也さんこれで14周目です。この周9秒05。さあ残り40秒です。16周目。残りが30秒。17周目。残りが20秒です。18周目入ってます。残りが間もなく10秒。これで20周目入った。残りが3秒。マシンを回収してください。さあ予選の2回目はタイムアップした選手はいなかった模様です。じゃあ最後5時から予選3回目スタートします。
ちょっと待ってください、ね、ちょっとパソコンが異常に重くなっちゃったね、はい、ええ、はい、ちょっと。はい、お待たせしました。それではコースオープンします。問題の確認からお願いします。プラクティス開始です。プラクティス時間は2分。はい、ラスコースオープンです。ラスタ、さあ今日は残念ながら参加できなかった小山さんの応援する声が聞こえてきそう。ラスタさん頑張ってるって。はい、それでは行きましょう。それでは予選の3回目です。プラクティス終了で。
それではスタートします。まもなくレーススタートです。4、3、2、1。はい、どうぞ。さあ1周目10秒30。2周目9秒86。9秒67。今週も9秒台で、回ってます。9秒90。ここで1分です。さあ8周目に入っています。6周目ちょっとタイムロスがあったものの自己ベストを上回るペース。さあこの週9秒85タイム戻してきています。折り返しの1分30秒経過して19周ギリギリ入るかというところ。ただこれは途中のクラッシュが入った予想なので、ここからペースまとめていけば十分19周狙えると思います。さあこの週は10秒54。さあこの週9秒台戻してきた。9秒97。さあ残りが間もなく50秒。さあ残りが40秒。残りが30秒。これ16周目。さあ残り15秒。9秒80。残り10秒。さあもう1周はできそうだ。これで18周目。残りが5秒。反発者。さあおそらくこれでゴールとなります。レース終了です。はい、ゴールです。マシンを回収してください。18周の11秒でした。はい、それでは続けて予選3回目の2組目プラクティス開始です。1、3です。プラクティス時間は2分。コースオープンです。1、3。
さあ、一さん、今日は1ヒート目に20周の5秒が出ています。これがベストのタイム。はい、ホンダ OK です。はい、それでは行きましょう。プラクティス終了です。それではスタートします。スタートラ、まもなくレーススタートです。4、3、2、1。はい、どうぞ。はい、計測開始しました。最初1周目、9秒42。さあ、2周目9秒31。今週9秒44。30秒経過。さあ、先ほどポンダー確認の練習セッションでは8秒8出てましたので、まだまだペース上がってきそう。1さん9秒18。9秒04。さあ、ここで1分です。残りが2分。9秒09。9秒07。9秒15。さあ、ここで折り返しの1分30秒です。オール予想見てみましょう。20周の5秒近辺と出ていますので、自己ベストを超えられるかギリギリというところ。9秒13。ただ後半13ペース上がってきているので、自己ベスト更新の可能性大いにあります。9秒1217。ごめんなさい。さあ、時計は残り1分です。9秒04自己ベスト、このヒートの自己ベスト。9秒16。9秒25。さあ、ここで13自己ベストを上回るゴール予想に変わっています。9秒06。さあ、完璧に上回ってきた。残り30秒。9秒28。残りが15秒。残り5秒。再三20周目、今回も入りました。ここで3分。レース終了です。マシンを回収してください。20周3分5秒586なので、自己ベスト更新です。はい、それでは今日予選の3回目最終ヒート。プラクティス開始です。プラクティス時間は2分。コースオープンです。節夜。
はい、すでに TQ 決めている節也さん、予選最後1回目に挑戦です。ここまでのベストは21周の9秒です。はい、ポンダ OK です。はい、それでは行きましょう。予選プラクティス終了です。それではスタートします。まもなくレーススタートです。4、3、2、1。はい、どうぞ。はい、計測開始しました。さあ、1周目9秒15。8秒734は今日のトップタイム。3周目8秒637、今日のトップタイム。この周は9秒15、現在5周目走行中。8秒736、6周目入っています。8秒82。さあ、ここで1分、残りが2分。8秒80。8秒90、9周目入っています。8秒84、10周目。さあ、まもなく折り返しの1分30秒になるところです。ゴール予想21周の6秒と出ていますので、今日のベストから3秒ほど上回るペース。8秒930。8秒86。8秒84。さあ、時計は1分です。残りが1分。9秒05。これで16周目、残り45秒。8秒84、依然として21周の6秒予想となっています。3秒ほど上回るペース。残りが30秒。さあ、これで19周目、残りが15秒。さあ、これで20周目入った。残りが9秒。ここで21周目入った。ここで3分。レース終了です。マシンを回収してください。21周の6秒なので、今日のトップタイム更新です。決勝1回目25分からいきましょうか。はい、じゃあ決勝1回目は5時25分スタートします。
回。予想外。
大丈夫そう？はい。はい。すみませんでした。はい。はい、それでは時間になりましたので決勝レースの1回目コースオープンします。これでこう、プラクティス開始です。プラクティス時間は2分。コースオープンです。節夜1段ラスカ。女性のドライバーのお客さんいましたよね。そうだっけ。あの、リスさんが気になってしょうがないんですって。リスさん気になってしょうがない。僕は興味ない。あれ、ほら、動かなくなっちゃった。あれ？はい、1さん OK。 はい、ラストさん OK です。はい、全車飛んだ OK です。プラクティス終了です。それでは決勝レースの1回目8分間スタートします。フライングに気をつけてください。まもなくレーススタートです。4、3、2、1。さすがにこのクラスのコースレコードは節谷さんが持っている55種の2秒です。さあ現在8秒で走っているのは節谷さん8秒79、1さんが9秒01、ラッサさんが10秒03がベストです。さあ早くも節谷さんがラッサさんをラップしてした模様。トップ節谷さんと2位1さんの差が 1.9 秒です。さあ節谷さん8秒69自己ベスト。さあ1さんもラッサさんラップした模様。さあ1分経過、残り7分です。トップ節谷さんと2位1さん同一周回ですが差が4秒あります。ラッサさんは1さんと1周の差。さあラッサさん9秒76自己ベスト。さあ1さん8秒台入ってきた。8秒97。トップの2台、1さんと、節谷さんは8秒台の自己ベストを出ています。さあトップのマシンが13周目に入った。1さんが今13周目、その差が5秒8。ラッサさん現在11周目走行中。さあ2分経過、残り6分。
か、2位の1さんがこれがトップとドイツ周回、その差が 7.3 秒。さあ、2位1さんの後ろに哲也さん入ってきましたね。2分30秒経過したところ。時計は2分45秒経過したところです。トップの節谷さんが20周目に入った。さあ、ここで1さんをパス。トップの節谷さん、これで1人21周目、1さんが20周目、ラッタさんが17周目走行中。3分経過。さあ、トップの黄色いマシーン、哲也さん計測ライン通って23周目、1322、ラッサさん19周目。さあ、トップのマシン計測ライン入ってきます。24、1さんも23、ラッサさんが20周目。3分30秒経過。現在のコースレコードは55周の2秒、そのレコードを持つ哲也さん、トップで27周を走行しています。ここで折り返しの4分です。ゴール予想を見てみると、哲也さん、55周行きそうですね。ただ、路面グリップが悪いということなので、ちょっとペースは伸びないのかな。ただ、コースレコードと同じ周回数、55周と予想出ています。さあ、トップの節田さん31周目に入った。リキさんがこれで30周目、ラッサさん26周目。はい、ラッサさんありがとうございます。さあ、トップのマシン34周目に入った。リキさんが33周目。ラッサさん、これ入って29です。5分経過、残り3分。5分30秒経過、残り2分半。トップのマシンが再び1さんの後ろに近づいてきている。2位1さんを再び捉えようかというところ。さあ、これで節谷さん40周目です。さあ、残り2分です。6分経過しました。残り2分。さあ、ラッサさん、これで35周目です。哲也さんが43周目、イチさんが41周目走行中。はい、ここで哲也さん、イチさん再びパスして、1人44周目入っています。残り1分30秒。さあ、ここでベスト更新したのはラッサさん、9秒75。さあ、トップのマシン46周目、イチさんが44入りました。さあ、トップの節谷さん、少しペースが落ちたようです。54入るかどうかというところ。残りが1分。現在ゴール予想54周の0秒と出ています。トップの節谷さん、イチさんは52周4秒ペース、ラッサさんは45周の6秒ペースと出ています。残りが45秒。
さあ残り30秒です。さあトップのセッターさん現在51から52に入るところ、イチさんは49からこれで50周目に入った。残りが20秒。さあラッサさん44周目入った。残り15秒。さあトップのマシンがこれで54周です。残りが8秒。さあイチさん53周目入った。せつやゴール、ここでゴール、せつやさんゴール、ラッサさんゴール、レース終了です。マシンを回収してください。54周0秒、2位イチさんが52周の5秒、3位ラッサさんが45周の3秒でした。45分、2回目決勝に行きます。はい、決勝2回目は5時45分スタートします。
はい、それでは時間になりましたので決勝レースの2回目コースオープンします。プラクティス開始です。プラクティス時間は2分。コースオープンです。節夜1段ラスト。はい、1、3ポンダ OK です。はい、ラサさんも OK。 12.34。 はい、全車ポンダ OK です。はい、それではスタートしましょう。プラクティス終了です。はい、それではフライングに気をつけてください。決勝レース2回目です。まもなくレーススタートです。4、3、2、1。一周でクラッシュ、トップで帰ったのはセツヤさん、2位ラスタさん、3位ニチさん。さあ1周目セツヤさん9秒27で帰ってきている。2周目が8秒69。さあ2位のラスタさんが10秒34、それを追うイチさんが9秒45。さあここでイチさんがラスタさんをパス、9秒25。イチさん、8秒台、8秒92。さあ今回イチさん早い段階から8秒台マークしています。この週も9秒05でマークしている。さあ1分経過です。現在トップ節也さんです。1人8周目入っているところ。2位のイチさんが次計測ライン通って節也さんとの差が 6.8。ラッサさん9秒91、自己ベスト。さあラッサさんも9秒台入ってきてます。すいません。さあ1分30秒経過。さあトップの節也さん11周目入っています。早くも節也さん全車ラップしている模様です。ラサさん9秒68自己ベスト。2分経過、残り6分。さあトップの節也さん15周目に入りました。イチさんがこれで14周目。ラッサさんこれ入って13周目です。
さあ途中クラッシュでタイムロスがあった一さんですが、ここに来てペースを急速に戻しています。9秒フラットぐらいのタイムを刻んでいます。ゴール予想もどんどんと上がってきています。さあ一方セチラさんは2分40秒経過した時点でゴール予想55周と出ています。先ほどは54周の0秒でした。さあここで時計は3分になりました。残りが5分。さあトップの節也さんゴール予想55周と出ています。一方一さんは50周の2秒と出ていますが、ラップ戻してきてますのでどんどんペース上がってきてます。ラッサさんは44周から45周というゴール予想。さあラッサさんもゴール予想45周に上がってきた。先ほど45周の3秒でゴールしています。さあ時計は間もなく折り返しの4分になるところ。さあ1、3ペース上がってきた。ゴール予想51周に乗っけてきた。さあトップの節也さんがこれで30周目、1さん28周目、ラサさんが25周目。さあ4分30秒経過、残り3分半。さあトップの節也さん32周目、1さんが30周目、ラサさんが27周目。さあラサさんも今回ペースがいいです。あーと行った瞬間に、さあ大丈夫か。さあラサさんこのペース守っていけば自己ベストを更新できます。46周も狙える。5分経過、残り3分。さあトップの節也さんは依然としてゴール予想55周と出ています。5分30秒経過、残り2分半。さあラッサさんの後ろからトップのマシン近づいてきてますが、おっとここで、さあラッサさんペース戻してきた。自己ベストを上回るペースです。6分経過、残り2分です。さあトップの節也さん43、1さんが41、ラッサさんが36周目。さあ残り1分30秒。さあ1さん44周目、セテさんが47周目、ラッサさんが39周目。残りが1分です。残り1分。残り45秒。さあ、節也さん50周目入った。
さあ、イキさん48周目です。トップは51周目。ラッサさんが42周目。さあ、残り30秒来てます。さあ、残り15秒。トップのマシン53周目。さあ、セツさん、これで54周目入った。残り5秒。イチさん51周目、ラッサさんが45周目。ここで8分。セツヤゴール。ゴール。イチさんゴール。はい、ラッサさんゴール。レース終了です。ゴール。マシンを回収してください。54周の3秒。イチさんが51周5秒。ラッサさん45周の8秒でした。総合優勝は節也さん、2位がイチさん、3位ラッサさん。で、オチがホイールがあってない。F1 は6時10分目標でいきましょう。ちょっと早い。じゃああれだ、節也さんだけブラシで、あとみんなブラシです。昨日取りに来た小山さん。昨日渡せました。うん、渡しました。
じゃあ F1 は6時10分から節也さんの予備予選、ここからスタートします。